このお仕事してるから結構性にオープンな人と関わってきてるんですけど、プライベートで、そういうのってないの？いやー、でもそれを変えない方がいいですよ。うわー、それめっちゃいいアドバイスだ。はい、今日もこじらせ美女チャンネルやっていくんですけども、なんと今日はあの有名なセクシー女優さんに来ていただいております。ただいです、まひろです。くるくるくる、ただいまひろです。皆さんこんにちは、ただいまひろです。お願いします。お願いします。まひろさんはまひろにやって帝国という YouTube チャンネルやってるんですよね。あ、そうです、そうです。そう、帝国からやってきたっていう設定になってる、ね、YouTube の名前がまひろにやって帝国で、それシルバニアファミリーからパクったの？まひろにやって帝国。違う急に急に入ったの？急に入っちゃった。シルバニアファミリーかわいいやんな。まひろさんはね、まあ、セクシー女優さんをやりながら YouTube もやっていて、いろいろやってらっしゃるんですけども、有名セクシー女優の性事情をね NG なしでいろいろ聞いていくということです。何年ぐらいやってるんですか？もうすぐ6年になります。もうすぐ6年、うん、結構長いね。6月で6年。何をきっかけに始めたんですか？きっかけはもともと私アイドルに興味があって、高校生の時にダンスとか歌のレッスン受けてみてたんですけど、当時は AKB とかが流行ってたんで、黒髪が王道のアイドルだったんですよ。でもなんかちょっと私がやりたいのってそういうのじゃなくて、途中でなんか違うなってなった時に、深夜番組でエビスマスカッツさんがやってたのを見て興味持ってって、こっちの業界にって感じ。エビスマスカッツさん、 AV 女優さんが集まったような。そうです、そうです。なんかアイドルグループやね、こう胸結構強調したりとか。違う、エビスマスカッツになりたかったって感じ？いや、そういうわけじゃないんですけど、可愛い人たちだなと思って調べたりして、セクシー女優さんにたどり着いて。じゃあそれ自分から、あ、すいません、あの、私今ちょっとアイドル志望でやってたんですけど、この度セクシー系の方志望に転換です、みたいなことをマネージャーさんか誰かに言ったんですか？そうですね、いろいろ話し合いをして。あ、話し合いをしたんだ。まあ、しました。誰かにおすすめされてじゃなくて自分で？あ、そうです。最初はグラビアアイドルちょっとやってみて、勇気を持ってこう脱いだって感じ。親とかその辺は大丈夫そうでした？私お母さんにインスタでバレちゃって。え、どういうので、どういう投稿してバレた？お母さんもインスタをやってて、おすすめユーザーとか見てたら、なんか似てる子がいるよって言って写真送られてきて、それ私だよって言って話すきっかけになったんですけど。お母さん何て言ってました？割と前向きな感じではあって、何かあったら帰っておいでねみたいな。寛容なお母さん、うん、どうでした入ってみて？みんなが抱いてるようなダークな業界ではないなっていうギャップはあって、お仕事も楽しいですし、やってていいなと思います。演技の指導とか受けるの？あ、その喘ぎ方ちょっと良くないみたいなとか。逆に教えてもらえないかもしれないです。ナチュラルに自分で頑張れみたいな、うん、そうですね。だから何が正解なのか未だに分かってなくて。でも徐々に自分の中で上達してきてる感じはある？顔がカメラに隠れないようにこれはやっちゃいますね。あー、こうやってこれ秘密なんです。ちょっと出しとく。あとなんか男性ものあれやけど、やっぱり女性されるときは首をこうやってなるべく上げて、竿と顔が同時に見えるように頑張ってね。みんな枕ちょっと高めのやつ後ろにしたりとかして、ね、そうですね。どんなタイプが好きなんですか？私むっつりな人が好きなんですよ。このお仕事してるから結構性にオープンな人と関わってきてるんですけど、うん、逆にこの人どんななんだろうっていう想像ができる人がよくて、だからあんまり自分の癖とかを教えてくれない、本当はエロいこと好きなんだけど教えてくれないみたいな、隠すみたいな、自分で探っていくみたいな。じゃあちょっと性に関してはシャイな空気感の方がいいんかな、人前ではね。いいです ね、 ね、うんうんうん、もうとんでもないプレイが好きでもいいの？あ、もうそれも急に最高ですね。なんかちょっとうんち食べてほしいなとか言って。うんち？うんちは嫌です。そうでしょ。いや、そんなむっつりってそういうことかもしれない。家に帰ったらなんかランドセルが用意されてて急に背負ってくださいみたいな。ほんでランドセルに刺さってるこのリコーダーをこう取り出してこれを拭いてほしい。怖い、分からへんね。怖い怖い。いや、あるある、あるよ。怖い怖い。好きな、どういうのが嫌なの？一回断ったことあるのは、ガチな女子中学生を演じるみたいな役で、日焼けをさせて脇毛を生やすみたいなやつは断りました。自分側がやりたくない撮影ってことね。あ、そうです。なんで嫌やったの？脇毛が嫌やったの？それとも中学生が嫌やったの？いや、脇毛、脇毛が嫌やったの？恥ずかしい。脇毛が、うん、あんたもういろんなとこさらけ出してんの。なんかここへ切って脇毛がない、ない、ない部分を作るって恥ずかしくないですか？ちょっとイメージが分かんなかった。うん、ない部分、これあるからあるから全部。オナニー事情はどうなんですか？どういうこと聞くね。私は毎
毎日するけど、え、すごい。私は毎日しますけど。え、でもさ、 AV 撮影しとったらもうそっちで十分なんじゃないの、うん、AV の撮影の頻度ってどんくらいなの？私は月に1回。じゃあやらな、たまるな。たまる、たまるって言うんかな。でもさ、月に1回でもさ、撮影の時間が長いでしょ。でも毎回自分が好きな感じのセックスではないから、全く自分が触られない撮影とかもあるんですよ。例えば私がレイプするみたいな作品だったりとか、完全主観ものとかだったりとかしたら、割と自分が行為することが多くて、してもらうのが少ないから物足りなくて撮影終わった後にしちゃうとか。あ、撮影終わったその日に。あ、終わった、よーし、ウィーンみたいな。え、何ですか、おもちゃを持ってきて。それ朝のやり方だから。そういうこと。まひろさんは別にバイブじゃない可能性ある。あ、なるほどね。どっちも使います。どっちも使うの、うん、だってまあ、お腹いっぱいにならないってことだもんね。現場に行って撮影が終わって、え、物足りねえみたいな感じ、うん、え、でもその人とまだしたいとかってならないの？男優さんとなんかそういう撮影以外で、なんか今 AV 新法とかなんか契約が厳しいから、契約したこと以外の内容をその場とかでしちゃったらもう、まあ、その場でね、ちょっと待ってください、ちょっとあの済ませるんでみたいなことはねできないからね。いろんなの見てきたでしょ。そんな中でもこうびっくりしたのとかない？びっくりした、びっくりした。もう模型みたいなペニスの人がたまにいるんですよ。もうディルドみたいな状態、はい、めっちゃ綺麗ってこと、うん、めっちゃ綺麗。ピンクで、ピンクで。結構それがパッケージの撮影に使われたりとかするんですけど、その男優さんがパッケージ撮影中って別に何も刺激を与えないんです。ただポーズ撮ってるだけなんで。ポーズってどうやってペニスで撮るの？例えばフェラモノの作品だったら、チンチン立ってる横でベロ出したりとか、そういうのするんです。それ面白いで、じゃあちょっと横を、でもそんな感じにしてる時にみたいなやらなきゃみたいなね、ずっと立ってるんですよ。もう悩もしないで、悩もしないで。それ見てどう思った？かわいい、かわいい。かわいい。でもそれブラスと同じ思考じゃね。でもかわいいのよりも生々しいのがいい。臭い方が好きですか？いや、臭いのは嫌。早いな。え、逆に臭いの好きなんですか？いや、なんか自分から舐めるのはちょっとあれかもしれないですけど、ぶっ込まれるんだったら臭くてもいいかも。現場でなんかなったことない？この人あ、ないです、ない、ない。みんなちゃんとケアしてくるんや。めっちゃ気を使ってくれてると思う。香りとかもなんかさせるの？ブランドもののボディーソープ使ってる人が多いかもしれない。あ、じゃあいい匂いだわ。例えばエルメスとか。あ、すげえ。ディオールとか。そう、撮影ではするけど、プライベートではあんま好きじゃないプレイみたいなのあったりするんですか？塩がめちゃくちゃ吹きやすくて、自分のベッドでセックスしたくないっていうのあります。それってさ、事前に水飲んだりとか頑張って吹かせるって聞いたことあるけど、そうじゃなく勝手に吹くもん？割と準備しなくても出やすい。それってさ、毎回毎回出るものなの、それとも1週間に1回だけとか？なんか人によってとかじゃなくて、人によってもあるし、チンチンの角度とか、うん、合う合わないあるんちゃう？あると思うの。あれ意味わからへんねんけど、ほんまにあんな AV みたいにさ、もうピャッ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 って吹くの？多分そうなの。そうです。ずっとする。なんでなんでAV 見てる限り下手くそな手間で吹いてんで。あれは壊れるんじゃないの？絶対気持ちよくないの。でもそれ見て女の人ってなってんの。こうやって動かしてるように見えて、なんかなんて言ったら、こういう感じな気がします。こっちは動いてないけど、手首だけめっちゃ動いてるみたいな。あ、じゃああれ実はちょっとしか動い、バイブぐらいにしかなってへんねや。あ、そうです、そうです。ブルブルぐらいにしか。だからなんか逆にこうやられちゃう方が痛い。あけどこんなの方が痛いけど、指が動いてなかったらまだ。まあでもこんな動きあんまりね。自分からさ、誘ったりとかすることってある？男性をプライベートで。そういうのってないの？いや、でも遊べないかも。なんで？撮影の感じを望まれたらどうしようとか思って、ちょっと緊張しちゃう。知ってる人だよね。あ、そっか、女優さんだよね。でもさ、多分知らない人とかだったら、そんな人分からへんやん。知らんかどうかな、大体知っとると思ってしまうよな。知ってなかったらちょっとガツガツ行きたいですね。でも知られちゃってたら期待されるのか、うん、怖い。ちょっとどういうことをやってくれるんでしょう、うん、みたいな。 AV 女優さんも、まあ、ブラスさんとかアレちゃんも出会いってどこにあるんですか？ないです。ないですね、出会い。本当にじゃあオナニーなんですね。あ、うまい。今日もしてきた。
今日ボクシングしてからした。その後汗かいてシャワーしてムラムラしてきたから、まだ家出るまで10分あるわって思って10分、あのコントロールできるの3時間ぐらいやることもできるし、ね、3時間ってやりすぎだろ。1人で1人でさ3時間って何をすんの。オナニー。どうやってだからずっといろんなものを見漁るのよ、ずっと。あーもうじゃあ見ながらか。見ながら。あんたはどうなの。何時間するの。家でよくするクイックタイプか長時間タイプか2種類ぐらいあって、サクッとだったら5分ぐらい、うん、ちょっと待って、みんなサクッとと長っととかってあんの。あるよ。何それ、もうサクッとしかないんだけど。ちょっと自分をじらすではないけど、長いの気持ちいいで最後なんかすっごいムラムラするときにすぐ確かに気持ちよくなりたいっていう気持ちはあるけど、5分とかで終わらせちゃうのもったいないなっていう気持ちもあるんですよ。そしたら2回目とかやったらいいじゃない。いやでもこの気持ちをなんかどうにか伸ばしたい伸ばしたい感じなんだ、うん。男性に覚えてほしいテクニックとかあったりします、うん、もういろんな経験してらっしゃると思うんですけど、ね、よくネットで見かけるんですけど、セックスしてる時に女の子が行きそう気持ちいいってなって、男の人がその時になんか、あ、じゃあもっと気持ちよくしてあげようって多分思うんだろうけど、なんかどんどん強くしちゃうとか、やってる速度を変えられちゃうのがすごい嫌で、それを変えない方がいいですよ。うわそれめっちゃアドバイスだ。でも男の場合は逆やねん、早めた方がいい、もう行きそうって言ってる時は最後の最後はもっと早く早くしてバッて行った方がいいから、多分男の行きそうの感覚でやってるから、親切心でやってあげてるんやろな。そう、多分女性はさ、その多分行くってなった時に、うん、その動きで、うん、その感覚で行きそうになってるから、そうなんですよ、ね、そのまま続ければいいだけの話を、マジで、じゃあもうちょっとなんか体勢変えるぐらいのさ感じになったりして、うん、いやちょっと待ってって変えられて、全然いけねえみたいな感じになったりとか途中でしてくるから、でももういけねえも言えないから、もうそこは演技した方がいいのかなとかってなってきたりとかするんだろうね。いやもういけへんかったわって言ったらいいやん。いけへんかったわ、体勢変えたから。いやでも、それはすごいね。いやだからまあ嘘はつかないかもしれないけども、それで、あ、なんかちょっといけんかったみたいな感じに、ね、なったりとかするから、っていうかダメよ、ちゃんと、あ、どうする、体勢変えるって言ったらダメ、そのまま、そのまま体勢変えるとか言わないんだ。言われないで変えられちゃうんですよ。急になんか私思ったみたいな、でもそれも感覚なりながら、そのまんま、え、なんで外人が入ってんのね、吸ってるやん空気、外人じゃねえかよ。やっぱ女の人もちゃんとやっぱ行きそうとかの気持ちいいとかの時はちゃんと言った方がいいな。多分ね、女性もその分かってない人が多いかもしれない、その体勢を変えたから行けなくなったとか。あ、自分でも気づいてへんね。多分この感じで動いてんのんで行けそうになってるのんで変えられたから、なんでなんだろうみたいになって、うん、まあ行けんかったわで終わってると思う。なんかいろんなゲスト来て聞いてるけど、女の人の感じる感じひんってなんかもうめんどくさいな。もうなんか、まあだから、みたいな、こう分かる。だから女の人は気持ちいい時に、気持ちよくない時何も言わないけど、気持ちいい気持ちいい気持ちいいって言い続けてほしいから。ほんでもうそれでダメになったら黙るって言うから、そしたらあ、さっきの方に戻って、あ、気持ちいい気持ちいい気持ちいいって言われるから。でもさ、なんか男性によってはちょっともううるさいわってなる人もいいんだよな。でも言った方が、あんまり喋らんといてって言う人もいるって。多分気持ちいいって言われた方がいいと思うんで、それ言い方も、あ、気持ちいい気持ちいい気持ちいいはあかんけど、そう言い方を工夫してもらって、気持ちいい時にちゃんと気持ちいいって言わんと、どのポイントが気持ちいいか男も分からん気がする。でもそれで気持ちいいって言うと変えられちゃう。そう。だから先に言ったらね、私は今日気持ちいいって言う時はそのままやで。ねえ、それ超恥ずかしいやん。そのままやで。だからちゃう時にちゃうって言った方がいいかな。あ、気持ちいい。でもさ、それでちゃうちゃう。なえる人もいるんじゃない。ね、途中でなえるかもしんないじゃん。だからもうなえるのが悪いよ。そんなんで治れへん。壊したくない。そんなことごときでなえるような男はね、もうね、一回してくれんもん。そんなんじゃ、仕事じゃない、仕事じゃない。これはさ、プライベートのセックスの話で。そんなんでなえへんもん。男を引退？うん。そんなことあるんだ。そうなんで、ないもん。もうそれ多分 ED 差し掛かりやと思うわ。はっきり言う。やばい、謝れ。全てのダンスに謝れ。で俺セックス終わった後もずっと立ち続けてんだから、いつまでもないへん。まあそれはね、年齢的にね、変わってきたら怖いで。そうだから、そういうので悩むのはもう ED 差し掛かりやっていうことよ。
まあでも男は行っちゃうからさ、絶対に必ず行くやんか、うん、ほぼほぼは、うんうんうん、女性は行かないことがほとんどだし、うん、行くこと自体が何なのか知らない女性の方が多いし、うん、確かに、ね、やってほしいことはセックス中に手を握るといいっていうのを最近知って、表情とかでわからないことも手だとわかるっていうのを聞いたんですよ。何がわかるの？痛かったりしたら、まあ、あれ反射システム、なんか強くなったりとか気持ちいい時の握り方と違うなみたいなのも手でわかるみたいな。どういう体勢で握る？正常位とか騎乗位とか全部握らへんの？あまり握ったことない。え、握ってみるといいかも、握りな、握りな、いいかもしれない。何あなた握ってんの？握ってるよ、なんか上の方に来た時とかキスしてる段階からもう握ってる。あ、まあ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 、あ、やってる時になんか想像つかなかった、うん、まだまだね、頑張りますだってバーンってやって気持ちいいやん別に。こうやってもポイントが分かってるから、ホモのセックスが一番気持ちいいの。みんなまとめてホモになればいいのにと思ってる。やめろ